はい。でも食べる？じゃあこっちでどうぞ。はい。うん。ねえ。さっちゃん今日冷蔵庫何回乗った？ 3 回か4回乗ったよね。うん、食べちゃった。さっちゃんすごい。カップも缶詰もカリカリも順番に食べたね。ごちそうさま。